Yeah, but it sounds really small though. Like even I just bring a, you know, completely acoustic type guitar, that's like way too lower volume than like if people just hanging out outside and talking. I think no one's gonna hear anything, I think. はい、お疲れ様です。今日は8月18日です。で、今日はですね、オンラインレッスンと体験レッスンこちらであり、さらにオンラインレッスンですね。ピックがない。あら。ないね。チェックチェック。で、今日は後で教則本紹介もあります。ではとりあえずオンラインレッスンからやっていきます。こんにちは。お疲れ様です。本日のレッスンも終わりました。お疲れ様でした。いやー、なんやかんや今日めちゃくちゃ忙しかった。でもういい時間になってしまって、結局こんな時間になってようやく教則本紹介です。はい、ちょっと私は今日赤霧島をロックでいただいております。もう疲れ知ったいやー、教則本やりましょう。はい、今日ね紹介するのはこちら、デビッド・ベイカーズ How to Play Bebop のボリューム1、2もあります。なんなら3もあるんですけれども、とりあえず今日紹介するのはこの1の方です。はい、これはね初心者用ビバップ教則本で、私なんで今回この本を紹介しようかと思ったかというとですね、もう今まさに私はこの本を練習中です。これずっと持ってたの、もう何年も持ってたんだけど、一回もしっくりきたことなくて何度も挫折してます。ただ今回はハマってます、めちゃくちゃ。だから取り上げたんだけど、なんでビバップなのっていうとこですよね。で、ビバップスケールって何っていうとこだと思います。そのビバップスケールっていうのは、普通のスケールとは違って8音でできてます。ちょっと弾いてみようか。普通さ、スケールってメジャースケールとかさ、7個なんですよね。オクターブ上行って8個目なんだけど、ビバップスケールっていうのは8音でできてます。まあ、なんでこういう作りをしてるかっていうと、1拍目、2拍目、3拍目、4拍目っていうところにコードトーンが必ず来るように作られてるんですよね。普通のスケールだと 1&2&3&4&1 って言ってコードトーンに並んでないんですよ。でもこの1音クロマチック足すことによって 1&2&3&4
ていう風に、まあ、今のはあのドミナントに、対応してるビューアップスケールだったんだけど、コードトーンが必ず拍の強いところに来ますよっていう風に作られてるのがビューアップスケールで、そのビューアップスケールを練習するための本がこれなんですけども、まあ、もちろんタブ風は載っておりません。これはね For all instruments っていうことで、全楽器対応の教則本なので、あの別にギターに限らずなんだけど、だからタブ風は載ってないから五線譜読むしかないんだけど、でね、まあ、なんで今までこれが自分にハマってきてないのかっていうとですね、遡りますけれども、私はそもそも専門学校日本のね行った時にはジャズなんて聞いてないし、聞き方もわかんないし、聞いても面白くないし、ましてややろうと思ってなかった人でした。でロサンゼルスに留学しまして、まあそれは自分のあのなんていうか夢だったというかね、アメリカで音楽を勉強したいっていう夢があったんで、そのロサンゼルスにまあ行くことになったんだけれども、そのロサンゼルスの学校がね、まあラマっていうさ、まあノリさん、ジュン君とかね、そのブラッドがねいる学校に行ったんだけれども、そこはジャズに割と寄ってる学校だったんですね。先生方がさ、こうジャズフュージョン系の先生がね結構いてさ、で自分がこうかっこいいなって思ってる先生のライブを見に行って、でそこでこう、まあ実際はフュージョンだったんだけども、まあ日本のフュージョンとは違ってジャズに寄ってるフュージョンというか、まあジャズが土俵にあるフュージョンというかね、ちょっとまた日本のフュージョンって呼ばれてるものとはちょっとあの違うんだけれども、でそれをこう初めてこうライブでね見た時に、めちゃくちゃジャズってかっこいいじゃんっていう風に思っちゃったんですよ。でハマったんだけど、そのラマでのカリキュラムの中ではいろんなことを勉強しました。例えばねモードとかね、メジャースケールが元になってるモードっていうのがまあ7つあってさ、ドリアンとかさ、フリジアンとかリディアンとかね、そういうやつをこう毎日勉強して、毎日そのモードに対するアンサンブルの授業があったりして、でその自分が好きだったジェフ・リッチマンっていう、まあそのフュージョンのね先生がいたんだけど、ギタリストがいるんだけど、彼の授業でもモードに特化したジャズの曲とかね、そういうのをこうアンサンブルとか授業でやってきててさ、でメロディックマイナーのモードとかハーモニックマイナーのモードとか、そういうのやってきて、でその後自分は卒業して、なんていうの、ロサンゼルスを中心としてねこう演奏活動してたりとか、まあラマでちょっと授業やったりとか、そういうのもやってたんだけど、ビバップスケールはね一度も触れたことがなくて、習ってもないし、だから存在をそもそも知らなかったんですよ、ビバップスケールって。でジェフの授業でクロマチックビバップアプローチっていうのはやりました。はい。でそれはどういうものかっていうと、C っていうこうコードに対してクロマチックでアプローチしましょうっていう、例えば半音下全音上っていうか、まあスケールの全音上っていうかね、から挟んでいくよみたいな、まあそこをこうってやったりとかさ、両方クロマチックでいくとか、まあそういうのがクロマチックビバップアプローチっていうんだけど、そういうのは一瞬絡んできたんだけど、ビバップスケールっていうのはね一回も登場してない。で、まあこの本との出会いっていうのは、日本に帰ってきてすぐの頃、なんかね当時自分がね六本木のなんかねちょっとこうクラブっていうの、あの踊るクラブじゃないですよ、あのママさんがいて、でなんかこう10人ぐらいしかこう入れないような、なんていうかこう高級な雰囲気の感じのやつ、なんか着席でもう1万円みたいな、すでにみたいな、なんかそういうとこでの演奏を帰ってきてすぐにやってたのね、なんか伴奏みたいな感じで、そこはこうほんとちっちゃいスペースだけどアコースティックでちょっとありますみたいなさ。でそこで知り合ったお客さんなんだけど、その人がたまたまなんかねセッションあるから黒田くん行こうよみたいな感じで連れてってもらったの、どっかに。ちょっと覚えてないんだけど、あのもうね帰ってきてすぐだったから東京のこととかよく分かんなくて、あ分かりました行きましょうみたいな感じでとりあえず行ったの。だからどこの駅だったかとかよく覚えてないんだけど、とりあえずそれで行ったのね。そこもねなんかこうなんていうの、ライブをやってるバーみたいなさ、あのとこだったんだけど、そこでそのお客さんの昔からの知り合いのサックスの人がいてさ、でセッションとかして、そのサックスの人が黒田くんジャズ勉強するんだったらこの本いいよって言って教えてくれたのがこの本だったんですよ。だからそこ買ってそこやったのよ。
ある程度。ただ全然面白くなくてつまんないなって思ったの、この本が。だから放置ずっとしてたんだけど、最近すごくハマってやってるんだけど、でね、どういう練習をするかっていうと、まあ、とりあえず251の2は無視して、そのドミナントの方でドミナントのビバップスケールを弾きましょうということで、例えば Dm G7ってなってるところはもう最初から G のビバップスケール、メジャー7が入ってるやつねっていうのをやりましょう。でその練習の仕方としては、ルート、サード、フィフス、セブンス、それぞれからスタートしてこのビバップスケールをやりましょうと。例えばサードからスタートするんだったらこういう感じだし、なんならセブンスからスタートするんであればみたいな感じ、それを練習しましょうっていうのがスタートなのね。で当時は全然つまんなかったの。だって自分がこう教わってきたこととか、自分が経験してきたこととかで楽しいなって思う演奏を、なんていうの、スタイルとかねっていうのは、まあ、もちろんコードトーン使ったりいろんなモード使ったりするけれども、自由にインプロバイズするって、即興するっていう、他のミュージシャンとこうコミュニケーションを取りながら即興するっていう部分が楽しいなって思ってこうずっとやってきてたので、こういう縛りがあるものっていうのが非常に抵抗があったというか、だってそれしかできないわけだから、こういう練習をしようとした時にね。でもDmG7 っていう状況だったらさ、いくらでもやりようがあるわけよ、他にいろいろね。でもそれをとりあえずビバップスケールやりましょう、ちっとも楽しくなかったわけよ。でもね、こう散々なんかこういろいろ演奏してきて、自分の中にね一個コンプレックスみたいのがあって、やっぱねジャズっぽくなんないなっていうのがあったの。なんかジャズ好きですよ、でジャズの音楽聴くしね、ジャズギタリストに限らずいろんなプレイヤーの演奏を聴きますし、トランペットもサックスもピアノもね、歌もね、ジャズは好きです、すごく。でも自分の演奏を見返してもジャズっぽくなってないなっていうか、なんかっぽくないなっていう感じはもうずっとあって、で少しずつなんか良くなってきてるっていうか、難しいけど楽しくなってきてるとか、なんか思い通りに演奏できるようになってきてるっていう感覚はこうその都度ね、手応えみたいなのはあっても、未だになんかジャズっぽくないなみたいな、正直。で結局はビバップを勉強しないとダメなんだなっていうので、今これやってるんですよ。別にこれしか使わないで演奏しましょうっていう話じゃないんだけど、それとはまた全然別でね、実際にライブで演奏するとかそういう時は教則本とかね、今こういうの練習してとかそういうのは関係ないんだけど、練習っていう部分で今ハマってるっていうのが、この縛りで練習しましょうっていうのに今ハマってるんですよ。まあビバップとかジャズに興味がある人がね、ジャズのアドリブができるようになりたいなっていうことで、この本やってみようかなっていうんだったら、事前にちょっと確認しておきたいことがありまして、コードトーンはそもそも見えてますか？少なくともドミナントのコードトーンはもうネック全部で展開できるような状態に今いますか？もうどこがコードトーンね、7とかさ3とかルートとかフィフスっていうのがもうネック全体でこうちゃんともう自由自在に見えてる状態ですかっていうのは確認してください。で、まあもちろん五線譜でしか書かれてないんで、五線譜が読める状態であってほしいし、で、あと、ケージドシステムも見えててほしいです。その、C のこの、なんていうのね、スケールの配置も見えててほしいです。っていうのはですね、自分が手癖になってるところのスケールとは関係ないところでポジション移動をしなきゃいけないとか、運指の配置をしなきゃいけなくなります、この1音増えただけでね。でビバップスケール今んところとりあえずそのドミナントに対してメジャーセブンが入るよっていうのを言ったけども、メジャーセブンとかのコードに対してもそのクロマチックが入るんで、まあシャープ5の部分が入るんだけど、それはケージドを超えて指を動かさなきゃいけないっていうタイミングが出てくるんで、だからコードトーンが
もうネック全部で余裕で見えますよっていう状態、12キーでね。さらにケージドの、まあ、メジャースケールの配置も12キーで余裕で全部で見えてますよっていう状態で取り組む、じゃないと全然追いつかないです。これ誰でも始められそうなこうゆるいデザインしてますけど、すごくこれハードル高いです。ギターの人にとっては特にね。自分がまだ全然まだまだ練習が必要なんだけれども、ステップとしてはコードトーン、ルート、サード、フィフス、セブンスっていうところからビバップスケールを展開していきましょう。次はコードトーンじゃない音、ナインス、イレブンス、サーティンスからもそのビバップスケールを展開しましょう。で、そっからさらにコードチェンジの間も繋いでいかなきゃいけないよっていう練習があります。この本の中でのゴールっていうのは、例えば一曲、まあブルーボッサでもいいですよ。一拍も休まず8分音符で全部埋め尽くした状態。で、さらにしかもそのダウンビートが全部コードトーンになってるような状態。それは登ったり降りたりっていうのが自分のその好きなタイミングで行ったり来たりできるよ。それはネックのあちこっちでそれは展開できるよ。それが自然になりますよって、自然にそれできますよっていう状態を作るっていうのがこれのゴールだと思っております。で、それはめちゃくちゃハードル高い。別にブルーボスは自由自在に弾けますよ。全然。でも、このルールの中で自分は弾けません。それぐらい難しい。でも、その縛りがあるからこそ、自分は今、楽しく練習ができております。で、別にビバップスケールがなくても、ジャズは演奏できるし、自由自在に弾けます。セッションでも楽しく弾けるしね。で、自分が今、この本を通して、この練習を通して獲得したいなっていうのは、結局ね、ジャズの言語的レベルでの解釈というか、もう、無意識で喋ってるよみたいな状態。これは、自分がこう、英語をね、もともと英語は勉強してて、日常会話はできるようになっててさ、留学してるんだけども、でも、自然に、自分の言葉みたいな感覚で英語が入ってくるっていうのにはすごい時間がかかったんですよ。フレーズっていうよりも、その言語としてジャズっていう、ビバップっていう言語として自分の中に取り入れたいなっていう部分があって、で、それはビバップって結局その8分音符で埋め尽くすような、で、高速でこうやってるのがビバップなんだけど、その言語を今まで一回も取り入れてきてないから、それを今回取り入れたいなと思って練習してるっていう感じなんですよ。で、自分は別にそんなにビバップ興味ないんだけど、ここまでビバップの話をしておきながらなんだけど、別にね、チャーリーパーカーとかさ、ディジー・ガレスピーとか、そんなに興味ないんですよ。別に好きで聴いてるとかっていう感じじゃないんで。ただ、自分が好きなアーティストとかね、ギタリストとか、そういう人たちのサウンドのルーツとしては、やはりそのビバップっていうのは必要不可欠なんだろうなって思ってて、やっぱり自分が憧れてるサウンドとかね、そういうのを取り入れたいなと思ってさ、その表面的な、なんていうの、キラキラしてる部分をまずはこう吸収しに行くじゃん。でも、それをいざそれっぽく吸収したところで、結局はなんか違うんだよなって、ってなって、じゃあその人たちのルーツってどこにあるのってなった時に、結局ビバップがあってさ、じゃあ自分はビバップを結局ある程度吸収しないと、その表面的ななんていうかアプローチばっかり追いかけてもそれっぽくなんないよねっていう結論に至ったっていうところですよね。全然音楽的な練習はしてない今。本当に一歩一歩、その一拍目と裏拍をさ、ちゃんと並べますみたいな。一拍目で入る音が次のステップだとコードトーンじゃないよとか。じゃあコードトーンじゃないテンション側で入るんだったら、こういうアプローチでその後帳尻合わせましょうみたいな。一個一個ステップをちゃんとこう配置して確認してみたいなやつをやってて、別にコードチェンジしてキーが変わってってコードトーンで入るとかっていうのはできるのね。別にサードで入る、フィフスで入る、セブンスで入るとか、それはできるんだけど、そこまでの間を全部8分音符で埋めなさいって言われたら、その帳尻合わせはできないから、アドリブでやってる時に、その、休符とかうまいことこう、フレーズにして、次のコードトーンにつなぐっていう風にやってても、全部こう、スケールで埋め尽くされた状態ってなると、それできないのね。
すっごい難しいのそれだって。今いる音からクロマチックを足して何歩でコードトーンに入るみたいなさ、やんないでしょそういうの。まあ、今回紹介したいなっていうのは、自分が今こういう練習してますよ。でそれはデビッド・ベッカーさん、あのデビッド・ベッカーさんって別のギターの人と、あの Vlog の中でねお知り合いになりましたけど、その方とは違いますね。ベッカーさんじゃなくてベイカーさんなんで、 How to play Bebop のボリューム1っていうのを今私は練習しておりますという話でございました。ちょっとね、特殊な本っていうか、まあ今の人たちには響かないと思うし、多分 Vlog を見てる人にも到底響かない内容だとは思うんだけど、まあ自分は今こういう練習をしてるよっていう紹介みたいな感じかな。本当にね、言語って感じなの。その英語、日本語、中国語とかね、いろんな国の言葉があって、で自分は日本語と英語が喋れますけれども、それプラスビバップっていう言語を今取り入れようとしているっていう感じかな。ビバップの曲も別に弾けるし、ちょっと感覚が違うんだけど、今回の内容は曲は弾けるけど、ただビバップの言語では弾いてないよっていう、ビバップの言語では喋ってないよっていう感じ。なんだろう、すっごい上手に外人が演歌歌ってますっていう感じじゃない、日本語で。でも違うんだよねみたいな、演歌なんだけど、で日本語なんだけど、ちょっとなんか違うんだよねみたいなとこって多分感覚であると思うんですよ。例えがあんまり上手くないかもしんないけど、自分が抱いてる違和感っていうのはそういうとこがあって、あのジャズをそれっぽくそれなりに弾く力はあって、でもなんか違うっていうか、なんかぽくない感が自分の中にあって、それはおそらくこのルーツを知らないというか、ルーツをちゃんと勉強してない、入ってないっていうとこだと思うんで、しっかり日本語勉強しようっていうつもりで、クモンに通って、アイウエオとか、カタカナ勉強するみたいなさ、そういうつもりで今ビバップスケールを練習してるっていう感じなんですよ。だちょっと特殊です。はい。これをやるよりも楽しくて、一気にわーってなるのはね、あの、モードとか、あの、トライアドとか、そういうとこなんで、そっち先にやった方がいいと思うんですけど、別にそれはね、ジャズに限らず、いろんなとこで使えるしさ。今回の内容は本当にもう、本当ジャズの本当ここの部分みたいなとこなんで、一般的には一切おすすめできないんですけど、ただ、自分が今ハマってる練習ということで紹介させていただきました。あの、この教則本紹介のコーナーは別におすすめの本を紹介するっていうコーナーではもはやなくなってきてるというかね。そもそも初心者に向けてのいい本みたいな、おすすめみたいな感じではスタートしてないので、あの、よりマニアックになってきてるよね。もう極端なこと言ったら、自分が YouTube で発見した教則の動画みたいなさ、海外のやつでさ、こんなの紹介してて、これすごいやったらすごい良かったんですみたいな、もうもはや本じゃなくてさ、もう YouTube の紹介みたいなさ、まあそんな感じになっていきそうな気がしちゃってますね。別に本でもいいんだけど、まだあのいろいろ紹介したい本はあるんだけどさ、なんかそれよりもなんかこの項目だけなんか紹介したいみたいな。じゃあというわけで、毎週恒例となっておりました教則本紹介のコーナーでございました。で今日はね、最後にこのコーナーを持ってきてしまったんで、ここで動画終わりたいと思います。なんやかんや今日も忙しかったです。なんかね、疑問に思ったり、なんか質問とかさ、そういうのあったらコメントいただければと思いますし、 Zoom の方でね、無料で一応体験レッスンっていう感じでやってますんで、お気軽になんか声かけてください。割となんかいろいろ対応できるかなと思っておりますので、どんな些細なことでもね、なんかありましたら気軽にお問い合わせください。ウェルカムでございますんで、はい。というわけで今日はこの辺で終わりたいと思います。お疲れ様でした。また明日。